7分でわかる、丹波平定。6。ここで再び想定外の出来事が起きます。有岡城の荒木村重が織田に反旗を翻したのです。村重の裏切りにより、畿内と中国地方が分断されてしまいました。信長は光秀に村重を説得するよう命令。光秀は村重を説得しに向かいました。数ヶ月後、説得が終わった光秀は八上城包囲に戻りました。八上城内では餓死者が現れるレベルの被害が出ていましたが、それでも秀治は降伏しません。そんな秀治を見た城兵たちは、1579年6月1日に秀治を捕らえて光秀に差し出しました。秀治は安土に連れて行かれ、そこで処刑されました。